切れて左の方はの方が今は痛くない。そんなこともない。多分左の方がまた切れそうなんじゃないかなと思って、こっちの方がやっぱり出るんで、こっちの方がどうしても上げる機会が多くなっちゃって、ちょっと拭いてもいいですか？はい。どれで拭いてるかティッシュがなかったかな、そこにある。な。これであ、ティッシュあっちのあっちはあっちにありますね。箱で。箱で。あ、ごめんなさい、ここに鏡の前に。あこれですね。はい。おう、こっち絞ってると出てくしゃみした。